はい、こんにちは。こんにちは。こんにちは。はい、セブンミニッツトーク、今日はミカさんです。はい、よろしくお願いします。今始まる直前の早口言葉みたいなのすごい良かったんですけど。はい。ラジオに出る前に、ここら辺をほぐすのにいつもやってるものでした。そうなんですね。はい。じゃもう一回やってもらっていいですか。はい。生麦、生米、生卵、生麦、生米っていうやつと、あと、赤巻き紙、青巻き紙、キマキ紙、あ、赤巻き紙、青巻き紙、キマキ紙、赤巻き紙、青巻き紙、キマキ紙、坊主が自分上手に坊主の絵を描いた。はい、こんな感じです。スタート1分前にずっと横で始まってて、僕どうしたらいいのかなっていうの。ね、こう、そう、そう、やっぱね、ほぐす。やりますよね。はい。青巻き巻き。青巻き巻き。全然言えないですね。青巻き紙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 。そう。これ間違えてたらしい、私、漢字を。ああ、でもこれ、だからそれ言える、うん、言えないんじゃなくて、それをやることで、口がほぐれるからいいですよね。ねえ。しゅんち君もずっとラジオやってたもんね。やってましたね。ねえ、ちょうど俊一くん枠、私今やらせてもらってる。水曜の7時とか7時半だったんですよ、僕。じゃあちょっとずれて、6時半。ああ、6時半。あ、6時半の時もあったな、でも。あ、そうなんだ。あ、じゃあね。ねえ、いや、そうですね。今じゃあ6時半から7時。うん、6時半から、水曜日の6時半から7時。宣伝しておきましょうか。ああ、もう、はい、動画始まって速攻宣伝しちゃっていいのかな。はい、いいです。はい。いいんですか。はい、ゴスペルシンガーの宇賀井美香と申します。よろしくお願いします。それは僕が言わなきゃいけないです、ね。ラジオは FM 佐久平で、うん、水曜日の6時半から7時、うん、夕方の6時半から7時で、うん、で第1と第3の水曜日が生放送 で、はい、で第2、第4は再放送をさせていただきます。第5は、生放送をやらせてもらうこともあるし、うん、まあ、再放送になる時もあるし、うん、みたいな感じで。ぜひ、76.5 メガヘルツでしたっけ。そうです。はい。FM 佐久平。はい。FM プラプラっていうアプリだと、はい、もう全国、全世界で、聞いていただけるので。そうですね。はい。アプリを FM プラプラプラスプラスと書いて、プラプラなんですよね。そう、あ、そうか、そうになってるね。はい。カタカナで FM、FM ローマ字のプラプラカタカナでも出てたりもするし、うんうん、はい、あ、確かにプラスプラスもあるか。そうですね。速攻宣伝、すいません。宣伝しなくなった。タイトルは、宇賀井美香のゴスペルラジオです。うんうん、おー、ゴスペルラジオなんですね。うん。うん、基本は、まあ、クリスチャンだから、うん、ゴスペルトークと、うん、と私の好きなブラックゴスペルとかを、こう、かけてっていう感じで、うんうん、あと、ゲストの方、に来てもらってゲストトークもあったり、なるほどなるほど、うん、いいです。いつからやってるんですか。ね、今年の、ま、2020年の4月からスタート、うんうん、あ、いい、じゃあ、ね、新学期から始まって、うん、そうそうそう、生放送、うん、ね、結構日々、うん、緊張感ありますよね、うん、あるね。もう絶対飛ばせられないじゃないですか、うん、なんか2週目だけど、4週目だっけみたいな、その自分が出る週だっけ、一瞬焦ったりとか。嘘。ないですか。ない。それ、何年やってたラジオ。僕ね、6、7年やってたんですけど、あ、そっか。なんか最初、でも後半なかったですけど、全然。うんうん、最初の頃は、なんか電話かかってきて、うん、あれ今スタジオの前来たけど、いないけど大丈夫って言われて、うん、ってなったり。え、最初の方が逆に、うん、そうそう、なんか。慣れてきてじゃなくて、最初の方で。それ別に行かなくていい日だったんですけど、なんかそういう電話がかかってくるとめっちゃこう、やばって なるっていうか。すごい恐怖症じゃないけど、だから生やってる人って、すごいなって思ってました、うん、思いましたね。緊張感あるから、それが軸になってる、今。生活の。あ、そっかそっか。うん。第一、第三は、うん、第一、第三の水曜日は生放送があるから、うんうん、そこまでに、じゃあ何をしようかなとか。うん、うん。そっかそっか。うん、いいですね。そのリズムが生まれてきて。うん。うん、
じゃあ、うん、自分の軸になってるし、うん、そのもうアーティストとしてのこう軸になってる感じ、うんうん、この間会いましたね、スタジオで。偶然というか、そうだね、ラジオ局でね、うん、僕はゲストで呼んでもらってたまたま行ってて、うん、で、あ、美香さんだと思って、うん、で、そうなんですね、それでまあこの話にあ、そうだお呼びする流れになったんですよね。あ、そうだね、まあ、じゃあなんかで絡みましょうよみたいな感じで、うん、で、うん、毎回いいタイミングで、うん、こう俊二くんは誘ってくれるんですよ、うん、皆さん。あ、そうですか、うん、今回はなんかどんなタイミングだったんですか。とここのところいろいろ自分もやらなきゃと思ってることがあって、うん、やってみて、あ、やっぱり私はこれ向いてないんだなとか、うん、あ、ちょっと、うん、ちょっともうちょっとこう自分軸を見ようみたいな、うん、そういう、こうタイミング、毎回ね、そういうタイミングで、うん、でやっぱ私これだよねって思うところで、うん、やっぱこういう感じで何かライブを一緒にやることになったり、うんうんうん、今回はこうやって動画だったり、うんうん、何か一緒にやることになる。前の時はライブを一緒にね、うんうん、やったんですけど、今回トークですけど、うん、その具体的にはこうなんか発見ってどういう発見があったんですか、うんうん、今回はね、また同じかもしれないんだけど、うん、やっぱこう自分がミュージシャン、うん、ミュージシャンとしてちゃんとこう立っていなきゃなっていう、そこじゃないと私無理なんじゃんっていうのに気づかされた感じ、うん、どこに立とうとしたんですか。ね、まあ、YouTube を始めたりして、うん、それでこうちょっとこう狙って何かやろうかなとかも思ったりしてたんだけど、うんうん、なんかね、狙ってできるタイプじゃないんだよね。美香さんが YouTube で狙おうとしたっていうのは、うん、何を狙おうとしたんですか。YouTube、いろんなこうトップ YouTuber の人たちいるじゃない、でもそういう人たちの、その魅力ってなんだろうみたいな感じで、いろいろこう、YouTube いっぱい見るタイプじゃなかったのに、ひたすら見て、あ、なるほどとか。7分の。あ、もう。7分経ったそうです。ここからちょっと締め、うん、締めに、まず締めなんですけど、うん、今めっちゃ途中でしたね、また。大丈夫、大丈夫。何でしたっけ、うん、あ、そう、YouTube の、私が狙おうとか、そうそう、トップ YouTuber を見て、いろいろ勉強したりとか、あとは SNS 得意な方にこう聞いたりとか、で、アドバイスをこうお手伝いしてくれた人からもらったりとかして、で、うん。で、そのやっぱアドバイスしてくださる方はまた私とは違う見方で見てるから、あ、なるほどって思ったんだけど、ちょっとそこを次回2回目で掘っていきたいと思います、うんうんうん、はい僕もね、今これ YouTube ですけど、うん、やっぱいろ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 勉強してやっていかないといけないなと思って、チャンネル登録者数も増えていかないといけないし、いろいろあるじゃないですか、僕もミュージシャンが軸ではあるんですけど、まあ、こういうトークやってみたりいろいろなんで、うん、ちょっと参考になりそうなんで、ぜひ楽しみにしたいと思います。多分ならないと思う、ごめん、私は全然ダメだわ。じゃあ、はい、See you next time. See you next time. ありがとうございました。 Thank you. バイバイ。Shanti Channel